Turn the radio up. FM Osaka.みなさんこんにちは、 FM 大阪 YouTube です。はい、というわけでなんか最近多いですね。多いですね。今日は私ふーちゃんと、はい、立山でお送りしていきます。はい、イベントの秋ということ で、ね、前も動画でもご紹介しましたけれども、はい、10月は本当にイベントが ね、たくさんあるんですね。というわけで、はい、もう後ろにも置いてあるようにまずは10月22日土曜日にはこちらライブクエストが開催されまして、その翌日が、はい、大阪ジャーニーが開催されます。はい、ゼップナンバです。はい、どちらもゼップナンバで2日間通じて開催されるんですけれども、はい、まあちょっと我々 YouTube、うん、TikTok アカウントを持っているじゃないですか。そうです ね、でもやっぱり最近やってないですね。そう、最近あまり活用できていないんですよ ね、 そうですね。結構前かな、夏ぐらいからやってないですね。ね、はい、もうすぐ季節がね巡ってしまいまして、イベントの秋になったということなので、はい、今日は、TikTok アカウントを使って、はい、このライブクエストと大阪ジャーニーの告知の動画をね2人で作ってみたいなと思っております。はい、作ったことないです。ね、そう、やっぱりまずは慣れることが大事だと思いますし、ね、頑張ってみましょう。というわけで私がライブクエストを作って、私が大阪ジャーニーを、はい、作ります。で、まあ、ただ作るだけだとちょっと面白くないので、はい、時間制限、はい、時間制限、ね、5分間でどこまで作り込めるかっていうのをやってみようと思います。はい、短期集中型で、短期集中型で、はい、ね、え、どうですか？ちょっと、まあ、なんかこうしようかなみたいなのは考えたんで、うん、まあ、それでやってみようかなと思いますね。はい、ちょっとアイディアとかも、うん、試される怖いと思いますけど、じゃあ、はい、頑張りましょ う、 おう、今からやりますね。はい、よーい、スタート。はい、私はこのメインビジュアルを使ってやっていきたいと思います。私はまだ秘密です。いろいろ入れたかったけど、立山、まあ一回ね、はい、このくらいですよみたいな、ね、どうですかね。もう本当に何もできませんでした。いや、これでも、あ、これ普段 TikTok 見てこういうのってこうやってやるんだって分かりましたよね。分かりました。ね、なんかあ、こういうことなんだみたいなね。ね、はい。というわけで。ちょっとでも完成度的にはタテヤンの方がしっかり、はい、あ、本当ですか、作れてた気がします。おめでとうございます。ね、ちょっと作ってみてどうでした？難しいですね。でもね、なんかあんこう見てるのめっちゃ凝ってる動画めっちゃいっぱいあるじゃないですか、うんうん、みんなすごいなと思って。そう、でもこれもちゃんとやったらめっちゃいいの作れそうだなと思ったんで。いや、本当にそうです ね、 これからちょっと極めてね。そう、ね、ちゃんと YouTube メンバー全員で TikTok を有効活用できるようにね、慣れないとね。そうですね。じゃあちょっと今日私たちが作った動画は多分もうすでに TikTok に上がってると、はい、なのでぜひ TikTok の方のフォローもよろしくお願いします。お願いします。というわけで改めてですけど、はい、10月22日もう今週末、今週末か、今週土曜日ライブクエストございます。はい、いぎなり東北さん、ギャングパレード、ビヨーンズ、豆柴の大群の4組が出まして、 MC には小早川秀樹さんが出てくださいます。楽しみ。ね、こちらも今一般発売しているので、うん、まだチケット間に合います。 FM 大阪のホームページから見てください。はい、でその翌日10月23日日曜日、大阪ジャーニーゼップナンバでキャリーファミュラムと
ジニーハイということで、うん、いやすごい通なんよ、めっちゃもうめちゃめちゃ忙しい私そうそうそう、ね、来てくださるので、ね、私どっちもこう個性のぶつかり合いみたいな、ね、そうですね、めちゃめちゃいいライブになると思いますので、はい、MC は赤松 DJ の赤松ゆみさんです、はい、こちらもチケット発売中ですのでぜひお早めに、ね、早めにお早めにお買い求めくださいませ。はい、はい、お願いします。よろしくお願いします。というわけでチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。またね、ぜひとナンバーでお待ちしています。 Turn the radio on FM Osaka